最初の回収時の SCP-367。アイテム番号、SCP-367。オブジェクトクラス、ユークリッド。特別収容プロトコル、SCP-367 の収容エリアは毎日 SCP-367 による損傷の確認を行わなくてはいけません。収容エリアにいかなる損傷が確認された場合でも全て直ちに修復が行われなければいけません。12時間以内に修復ができないような損傷が認められる場合は、SCP-367 配置時収容エリアに移送され修復が行われている間常に監視下に置かれなくてはなりません。いかなる SCP-367 による収容の損傷、脱走の危機とは直ちに科学的抑制法 A11、ケミカルサプレションタクティクス、CSTA11 に処されねばなりません。2時間おきに SCP-367 には利用可能な生体物質から構成される 1kg の餌を与えなくてはいけません。適切な生物量が利用できない場合には、他のものを与えることもできますが、SCP-367 に行動を起こさせないために CSTA-11 の準備をしておかねばなりません。接触期の後は毎回 SCP-367 の重量を計測し、分裂に至るような重量と密度の増加がないか監視されねばなりません。収容されている SCP-367 の個体の増加分は廃棄されなくてはいけません。保護されていない SCP-367 とのインタラクションは接触期の30分以下にとどめられるべきです。SCP-367 はサイト管理者の承認なしに収容エリアから離れることはできません。テスト以外の目的のために SCP-367 の個体が職員に与えられることはありません。説明、SCP-367 は様々な品種の小さな犬のような外観をしていますが、大抵は小さな茶色い子犬の見た目をとります。SCP-367 は外観の年齢やサイズから予測されるよりは高い食欲と活動レベルを示し、眠ることはありませんが、他の点では犬として予測される範囲で行動します。SCP-367 は大きな単細胞生物であり、それは数本の白い、糸、が張り巡らされ、核、と思われる灰色の物質からなる半固形の球体を持つ、黄色い粘液、の塊のようなものでできています。SCP-367 が何でできているのか、その外側にある、外核、がなぜ幼体の犬のような形をとるのかは解明されていませんが、データ削除済み、に関するテストはさらなる研究が必要です。紐、は筋肉、骨格組織のように機能し、ほとんどの状況において SCP-367 が通常行う運動や行動は通常の犬と区別できません。SCP-367 はどのような固体物質でも食事とすることができ、コンクリート、鉄、チタン、炭素繊維、骨、木、データ削除済み、も分解し消化することができます。外核の口に入らないものがあった場合、または歯で砕けない場合、SCP-367 は内部から義足を出して物体を消費できる形状に分解します。これがどのようにして起こるのかは解明されていませんが、酸を使用しておらず、物体の塩基性の原子結合を切断しているのではないかと考えられますが、まだ調査中です。SCP-367 が物体消費を行うと、サイズは変化しませんが密度が増加します。さらに、SCP-367 はいかなる排泄も行いません。当初の量の2倍に十分な物質を消費した後、SCP-367 は家具の下やタンスの中などの隔離した場所を見つけて外核を溶かします。そしてその体を2等分し外核を再構成し、SCP-367 を2体作り上げます。SCP-367 が3時間以上餌を与えられないままでいた場合、内部の、紐、が SCP-367 の、目、および、口、に相当する領域から出され近接する物質すべてに穴を開けて破壊しようとします。この状態では、SCP-367 は攻撃性が高く、データ削除済み、が観察されています。回収に関する中、SCP-367 はアイルランドのミラ、バンクロフト女子の居住する家屋にて回収されました。
般クロフト夫人は数日前から行方不明であったと報告されており、財団職員が彼女の住居を収容した時には80以上の小さな犬が家屋内に飼われており、彼女の死体と家を消費していたと報告されています。SCP-367 の1個体のみが回収され、他の個体は CSTA-11 によって排除されました。収容外にある SCP-367 の残存個体を分離するために、現在も監視が続けられています。